同居法的になんかもうドズルさんしかいないと思うんですけどね。メスターもですよ。メスターも。ああまあまあ俺ね。俺ね。申し訳なかったね。しようにもできなかった。水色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 これしか頭に中毒性やべえ。家がさ、早い、はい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 、はい、義賊が発見してクレイさんが O2 の中で死んでおりました。ほうほうほう。はい、所定俺のことを疑おうと思ってますね、それ。まあ、まあ。そうでしょ。とりあえず、所定、まあ、どうぞ。所定、義賊とヒカックさんとハイブリーさんで、はい、カフェティレの右上のタスクしてて、はい、停電来て、で、僕、O2 にタスクあったんで、そっちの向かったら、VIP さんとウェポンあたりですれ違って、でしょうね。で、O2 にクレイさんの死体があったって感じです。はい、VIP さんの動き聞きたいです。はい、僕はウェポンでロングタスクしてて、で停電中もロングタスク同時ずにやってたんですよね。ウェポンでロングタスクね、同時ずに、うん、でやって終わったタイミングで、カフェテリアの方に向かったらちょうど義賊さんとすれ違って、でその後にレポートがあったんで、はい、あこれ全然義賊さん俺のこと疑うよなと思って、一番最初に義賊さん俺のこと疑ってるでしょっていう風に入りました。リップさん他の人とすれ違ってないんですか？例えば全く、もう全然全くすれ違ってない。もうほんまにカフェテリアに行く時に義賊さんとすれ違ってレポートになったんで、あこれ俺やな。初手僕とすれ違ってますよね、リップさん。いや僕ももうほんまに直行行ったんで、ウェポンのタスク直行で行ったんで、はいはいはい、もうウェポンのロングタスクしか見てなかった。誰も見てないです。ロングタスクの椅子しか見てなかった俺。じゃあ今現状でも一応他の人が何かされてて、可能な方がいたらその人が疑いちゃう。僕も多分可能位置にいると思うんですけど、所定ナビゲーション一人っきりで行きました。でそのまま、停電を直しに行ったって感じですね。O2は一切寄ってません。停電速攻で直してくれた人って誰ですか？双葉です。その後ローアーエンジン来ました。メスもね、あれです、疑われる位置にいますね。所定ウェポンの方流れて、でウェポンで助かると思ったらなくて、そのまま停電来て、直し行ってる途中でしたね。そうなるとビップさん黒だったらなんか僕になすりつけてきそうなんで、でもそれしないこないんで、うん、ビップさん逆に僕はなんか白く見えますね。なんか改まます。他の方の位置聞きたいっすね。もう一回聞きたいっすね。確かに聞けてないんで、はい。同時ずに聞いていきたいっすね。遅しいな。これオラフ君黒なんじゃない？はい、はい、ありがとうございます。はい、はい、多分僕は言えてなかったので、さっき、まあ、ちょっと軽く言っていただいたんですけど、カフェテリアの右上でタスクをやった後、ヒカックさんが残ってたと思うんですけど、僕はそのままストレージの方というかカフェテ、アドミンですねの方に行ってます。僕は最終位置アドミンです。カフェテリアからアドミンですか？それ誰か証明してくれますか？多分僕の方が早く出てると思います。あれ僕もエレクトリカル前まで行ってたんで。じゃあ誰か一人残ってたと思います。多分義賊さんじゃないですか、ね。義賊が残ってて、義賊目線はハイブリさんとヒカックさんは絶対無理です。なるほど。いいですか？先端恐怖症、赤色先端恐怖症と水色のオラフ君は所定アドミン二人で行って、二人でエレクトリカル直し行ってるんで無理です。まあ無理ですね。じゃあやっぱり最初に右に行っていたメスさんとビップさん。さんと僕とズルさん、はい、ドクさんのセルフはまあセルフじゃないですけど、あまあ薄くもないか、どうだろう、うん、まあ貴族さんはやらなそうですけどね、うん、なんですよね、うん、なんかムーブ的に、うん、うん、おっしゃる通りですよ、はい、合ってますよ、うん、そんな押さなくて大丈夫、そんな押さなくて大丈夫です。まあメスさんは誰か見てますか、右に行く最中に。いやビップさんが確かにウェポンのロングタスクやってるのは横目に見て抜けました、うん、僕はすぐ。
はい、それぐらいですね、誰とも、はい、じゃロングタスク多分僕以外誰もやってなかったですよね。ですね、はい、多分その下に、だから僕はもうドズルさんかメッツさんやと思ってますよ、もう完全に、うんうん、あまあ VIP さんもそうなりますよね、うん、そこ2つ釣っていいんじゃないかなと思ってるぐらいも、おお、おお、強気ですね、あれやってます、あれやってます、強気の VIP 来た、あれあれないでしょ、何やるんですか、何やるんですか、VIP さん、え VIP さん何やるんですか、2人のマルタよ今、マイクのところでいいですか、やったんですね、やったんですね、すごい。でもやりたかったけど、僕メッスン、メッスさん確定が怪しいのは一番メッスさんですけど、ローラーまではちょっと怖いかなっていう印象です。僕メッスさん入れました。了解です。じゃあメッ、あの誰、オッケーです。なんだ、なんだ。メッスさんだったらビップさんの白を拾えるんじゃないかな。姿勢がないよね、白を拾う。よいしょ。上から行きます。リーバシンでもすぐ発見される場所に行きたいからです。下から行ってたら、行ってる最中にキルクルタイム溜まるかな、タスクの時間的に今の。あら、マジか。あれ？うわ。ごめんなさい。僕ずっと円卓から一本も動かず連打してました。あ、長かったっすね、なんか。あ、じゃあもうわかんないんですね、どこに。あ、そっかそっか。ごめんなさい、すいません。え、ずっと連打しました。見てないな。ヒカクさんもじゃあ円卓おったんじゃないですか、もしかして。いや、ヒカクさん初動はアドミンまで来てますね。あ、マジっすか。アドミンに来て、一切見てないっす。え、アドミン円卓周り。はい、アドミンで僕ダウンロードやってたんですけど、そこら辺におられて。出て行ったかどうかが、タスク中だったので、その終わった時にはもう停電してたのでわからないですけど、あでもアドミン内にはいないです。あーなるほど。でもそっから、はい、じゃない、そっからカフェ行ってずっと泊まってるのも多分考えづらいだろうから、うん、別の場所じゃないですかね、まあ、はい、僕は誰も見てません、カフェ。僕ちなみにエレクトリカル直しました。はい、ほんま、俺いいっすよ、対抗勢力出るなら。いや、嘘嘘、いや、いい、対抗勢力ってなんですか。対抗勢力出るならいい。あ、対抗勢力、はいはい、あ、ちなみに他の人の矛盾が生じるんで、はい、双葉初手下いて、ヒカクさんがドミンに入ってるのもちょっと見えたのかな、多分シールドの方回っていて停電来たんですけど、無視してナビゲーション行くときに先端さんとオラフ君を、見ました。で、ウェポン行く最中に、ボタンが入った感じです。僕見てないです、トマさん。停電中に見えたってことですか？そうですね、私はもうオラフ君と先端さんは見えました。ただまあ、場所のラグはあると思うんで。オラフ君は見えましたか？オラフ君は見てるはず、多分。ナビゲーション最後ですよね。そうです、ナビゲーションナビゲーションです。で、僕下行ったんで、ただ誰か行ったんですけど、色まで覚えてなくて、じゃああれが双葉さんだったんですね。うん、そうですね。あ、時間的には合ってます。僕がシールドなんで、多分同じぐらいですから。最終先端さんとオラフ君と双葉さんは、ナビゲーション前ってことですか？違います。いや、全然違います。僕はもうストレージまで行ってます、そっから。双葉ウェポンあたりです。僕シールドです。いや、メートベイです。ボタン押しだから死体の位置が分かんない。ごめんなさい、連打しちゃいました。あ、いえいえ、まあ、まさかキルが凝ってるとは。そうっすね、でもアドミン、センター心理学いく、これおずれさん、ボタン連打する動機もないけどな。いや、まあでもちょっと微妙いな、この盤面のボタン押し考察微妙いな。絶対言わないですけど、議論中は。コストが高いんで。薄い要素に対してのコストが高すぎるんで。アイデン版前、メッサーだけだったのか。メッサーの行動を知りたいよね。けど、もう洗い時間ないから、まあ、どっちみち死体の位置がわかんないから。しゃあない。ピピピピピ。白、青、黒。茶色。茶色、青、黒。
はい、はい、よかった。最初のキルのドツーさん、メスさん、どうしましょう、ペアとかします、うん、ああでもいいですよ。僕目線はメスさんが一番怪しいと今でも思ってます。 あとすいません、あとヒカクさん、キルアドミン最終いた人っていますか。はい、あ、じゃあ弁当で来てキルとか入ってヒカクさんそこで死んでるもないってことですね。いや、停電が起きているのでわかんないですけど、僕と多分義賊さんがカードサッシュされてましたっけ。僕奥の方にいましたね。なるほど。奥の方停電の弁当多分見えるので気づくんかなっていう感じ。双葉目線、最初のキルが確か先端さん、オラフ君が一緒にいたっていうの で、うん、で次の時も先端さんとオラフ君、はい、結構私目線は一緒にすれ違ったので一緒にいるなと思ったんですよ。なんでその二郎があった時に、キルが入ったら怖いなっていうふうに思ってたんですけども、どうですかね。先端さん最終ストレージって言ってましたよね、はい、どういう経路で行かれてました。カフェテリア、ウェポン、O2、ナビゲーション、ウェポン、カフェテリア、ストレージです。うんうんうん、上からなんですね。メスさんの行動履歴知りたいですかね。何ですか。さっきの停電直した時の、はい、僕は初手で、速攻カフェテリアから下に降りてアドミン横通ってストレージ抜けて、左側のローワーの方のあの短いタスカーじゃないですか、リンゴみたいなの合わせるのやって、で停電起きてたんで、で一番に直しって停電直してレポート、あのエマージェンシーポーンってなった感じですね。はい、まあ、センターソラフ君にどうないんだったら、あの私目線大丈夫です。うんうん、はい。ドズムさんは停電中でカフェテリアずっといたんですか。ずっといました、ずっと連打してました。でも一歩も動いてないです。動き的にドズルさんやっぱなんかすりつけてくるのもあるし浮いてるし、まあ俺目線やっぱドズルさんかなと思いますけどね。一郎は僕すりつけてるっていうよりは、僕は普通にナビゲーション行って誰とも会ってなくてそのまま、ね、そうですね。で、ビップさんと義賊さんはちょっと白いなって思ってるんで、消去的にメスさんが怪しいなと思ってます。でも俺の目線からいくともうドズルさんしかやれないんですよね。どうしましょう。なんかどっちかに一郎はいる気する。じゃあ僕とメスさんペア行動します。二郎もあれいるんじゃないですか。あ、ペアしましょうですね。二郎も近い。あ、どうしますどうします。僕と、じゃあ双葉ドズつい、ドズさんついてきます。双葉僕はお願いします。いや、それでな、双葉さんが殺されちゃうと困るんだよね。オラフ君言いましたね、先端心理学履修してるな、これ。秋、青、白、黒。これもうでも釣る？まあ任せるか。裏に。裏が丸いっすけどね。うん、白、水色、青、黒。ゴゴゴゴゴ。人狼白い、こんな押されたら。とりあえずまあリアクターでいっぱい人が見えたんで、まあ大丈夫かなと思って押しました。たくさん、はい、その前にも押そうとしててリアクターになって押せなかったって感じだったんでそうですね、切る狙いに行ってはないと思います、少なくとも。ありがとうございます。どうすか、ドズルさんと双葉さん一緒に動いてどうすか。ドズルさんタスク少なそうだなと思いました。あれ、どうすか。
普通にタスクしてました。社長あ本当ですか、2個ぐらいしかやってなかったかなというイメージなんですけども。そうですね、いやエレクトリカルで2つとガソリン給油はやりました。一応聞いておきたいんですけど、ノズルさんって停電中にボタンを連打してた理由って何ですか？あ、その前の、一番最初のキルについてメスさんが怪しいなと思ってたんで、なんかそこをちゃんと詰めたいなと思って押しました。なるほど。まあでも確かに停電治った瞬間レポートはなってたんで、まあ僕自身ドズルさん疑ってはいますけど、まあその連打してたのは多分本当かなと思いますね。ドズルさんが何個ぐらいですか、ね、そのキルしてからやってるとかって雰囲気じゃないですね。僕結構ありますよタスクは。OK です。はい、まあ確かに、まあ、疑ってはいますけどドズルさんは、はい、まあ確かにそうですね、すぐなりましたね。そうですね、タイムラグはなかったかなと思いますね、うん、その連打に関しては、はい、ずっと連打しました。どうしますか？なんかクレイさんとヒカクさんを殺したのがなんかどちらも違う気がするんだよな。相方一人一人が殺してる気がするからなんか合わない気がする。殴り合う的な、なんか僕はワンチャン二郎あるんかなって思ってる。消去法的になんかもうドズルさんしかいないと思うんですけどね。メスさんもですよ。メスさんも、あーまあまあ俺ね、俺ね、俺目線、みんなからするとどっちかなと思うんですけど、俺目線はもうドズルさんしかいないんで。じゃあドズルさんついてこい、そこまでスクロームガッツリやったってもオッケーです。はい、ついてきます。ガッツリついてきます。はい、ビップさん、ビップさん、あってビップさん、アドミン周辺でしょ最終。僕とすれ違っ、いや、ノズルさんではないか。すれ違うか、闇にいてない可能性もあるか。たくさんとすれ違ってないですよね。カフェ行ってる可能性もちょっと薄いからな。確かにノズルさんが連打してたのは本当かもしれないな。柔軟に考えよう。メスさん怖い、やめよう。あ、バグか。あ、やめよう。無理してアドミン無理して言わない。あと水色、あ、怖っ、怖え、今リフターあったと思うんですけど、はい、アドミンで、義賊さんの死体がありました。もう生きるな。メスさんがリアクターに来てなかったんで、僕はメスさんが怪しいかなって思ってます。あー、僕ごめんなさい、もう疑われてるしいいかなと思ってタスクひたすらやってました。すいません、もうめちゃめちゃ浮いちゃいますけど、はい、この器具ドズルさんは絶対ないです。はい、僕も双子さんは絶対ないです。ドズルさん一瞬離れてやったとかないですかね。絶対ないです、はい、絶対ないです。タスク一切やってないです私、もう俺マジ疑われるやん。僕タスク後消えたハイブリさんも一応来てなかったですね。ロワーでは合流しましたけど、僕だけ単独なので僕が結構疑い1になるんですけど、2キル起きてるんでドズルさんと双葉さんが絶対ないじゃないですか。一人で2キルする時間も多分あったんじゃないかなと思うんですけど、私とドズルさんはまあないです。あったと思うんですけど。あー、なるほど、ないです。そっか、確かにあるっちゃあるのか。結構長かったんですよね。
ハイブリッドさんとどういう行動、どういうルートですか？全部覚えてないと。アドミン寄ったりしてないですか？アドミンは最初だけカードスラッシュやりに寄ったぐらいですね。ちょっと僕結構長かったからあんまりちゃんと覚えてないですね。最後ロアデセンタンさんとオラフさんとすれ違ったのは覚えてるぐらい。うんうん、はい。みんなミスセンタンさん。ただ僕ごめんなさい。はい。はい。ドズル発言よろしいでしょうか。はい、ここメスさん釣っていいと思っていて、1キル目が義賊さん、ビップさん、メスさんしか僕の目線ないなと思ってるんで。うん、ここはメスさん釣っていいんじゃないかなと僕は思います。いやでも待ってください、ちょっといいですか、1個だけ。多分あの1日目の誰だ、クレイさんキルか、クレイさんキルはドズルさんやって、でもう相方が暴れ回ってるとかってないですか？ああ、あります。メスさん目線、それだともうハイブリさんですね。そうですね、相方が。どうします、どうしましょう。僕はじゃあ僕オラフ君が指定した方がいいか。あとタスク、ガソリンタスクやって、もうそっからセキュリティから出ないんでどうすか。これ僕メスさんが聞こえちゃったから。いやでもハイブリさんっすね、ヒカックさんと誰かが。ボタン押しましょう、ボタンミュートします。で電対策しないと。ハイブリさんあるか。おお、押せましたね、はい、素晴らしい。ナイス押し、はい、いやー多分僕は釣れてると思ってるんですけど、ハイブリさんの話もうちょっと聞きたいですね。最終のまずクレイさんは無理です。最初の初手のクレイさんは無理ですね。これは、はい、これが証明はできて、でその後が結構噛まれてる人とすれ違ったりとかしてたから、ヒカックさんも無理なんですよ、僕。アドミンで、義賊さんがもうなくなっちゃってるんであれなんですけど、カードスラッシュでずっと重なってたんですよ、停電中に。はいはいはい、停電中に重なっていて、アドミンから出て僕はいないので、それを義賊さんが、義賊さんが先に出ているはずだから、ヒカックさんがアドミン内に死体がなかった、あれは、なんだ、ドズルさんのエマージェンシーだったから、だからヒカックさんも僕はできない。なので、さっき、メスさんが言ってた初手ドズルさんで他相方一位が暴れてるは成り立たないんですよね、僕視点は。はい、僕目線もメスさんで一郎落ちてると思うんで、でメスさんの釣らなくていいと思います。そうですね、メスさんの相方一も僕になるんですけど、僕にもならないかなっていうぐらいですね。初手の犯行でじゃ残ってるのってドズルさんぐらいしかないじゃなくないですか。そうですね、なんで僕目線、うん、メスさんで落ちてるんで、ここは釣らなくていいんじゃないかなと思います。いや、初手の犯行、まあ、ロラ君ロラスタイってことですか。あ、そういうことですか。まあ、双葉さんどのぐらいタスク進んでますか。あと3個ぐらいですね。ドズルさんロラしてクルーでもリュウでタスク進めてもらってもいいですし、僕あと、ローワンエンジンの Q だけです。うんうん、間違ってないと思います。それはどうします、これ。これペア解消でもいいんじゃないですかね。1人減っちゃうよりも、うんうんうん、まあ僕はドズルさん黒目に見てますね、初版の。ハイブリもあと少しで終わります。僕もあと少しで終わります。あと2つかな。まあ僕目線は一郎落ちてるんで、釣ってもいいし、はい、釣んなくてもいいし、まあまあ任せます。はい、ちょっとスキップに言えました。はい、死体だけ頑張ればなんとかなるかと思います。はいはい、まあ釣った方がいいと思うけど、円だけ対策しよう。アイブリさん、ドズルさん、線も一応あるかな。や、釣った方が良かったかな。釣って僕単独行動の方が良かったかな。大丈夫かな。大丈夫だと思う。大丈夫、ギルが起こるはず。大丈夫なのか。どうしよう、最前提3人で動くことなんだけど、アフ君と動くか。アフ君のセルフはまあいいよな。
手。で、3クロ当たってたのね、初日から。警戒してんのか？僕隠しろだぞ。はい、アドミンで発見しました。あれ？聞こえてます？聞こえてます。はい、聞こえてます。はい。はい、アドミンで発見しましたぐらいですね。センターさんとオラフさんはずっと一緒にいてくれてたんだったら、僕してもドズルさんで終わり。僕目線も、あ、ごめんなさい、一緒にいたんですっけ。あ、先端さんと、はい、一緒にいました、一緒にいました、はい、あ、じゃあ僕とドズルさんで、見てもらって、僕最終位置、双葉さんと、どこだったっけな、メドベイで分かれて、僕はメドベイと O2 のタスクがあったので、メドベイ O2 終わらせて、アドミンチェックしようと思ったら、アドミンで見てたであろう双葉さんが死んでたって形ですね。メドベイまでは一緒にいたと思うし、センターさんとオラフさんが、リアクター終わりに上行ってる僕を確認しているはず。で、双葉さんも上に来てたのは見てたと思うんだけど。タスク終わってない人誰ですか？僕です、ね。僕終わりました。僕終わりました。オラフか。バック、どんぐらいあります？僕あと1個だったと思います。O2 のタスクで。あ、じゃあ僕、ドズルさんと一緒に行動しましょうか？何もないので。はい、いや。さんだと思うんですけどね。もうそうやったらもう今日決め打ちの方がいいかな。僕だけかと思ったんですけど、タスクそれだったらいいけど。なるほど。決め打ちますね。決め打ちいいかな。今日は。僕はドズさんだと思います。エリタイから停電解除したのは僕とセンタンさんとドズさんだったと思うんですけど。はい、解除しました。あの後僕とセンタンさんはロアの方行ったんですけど、ドズさんはストレージの方行きましたよね。ストレージの方行きました。はい、その後ってどう行きました？そのままアドミンを見て、その時には双葉さんいらっしゃいなかったです。その時に、ローア2の、メッドベイについてました。メッドベイずっといる？いや、メッドベイ。ハイブリさんメッドベイいました？僕いました。双葉さんもメッドベイでタスクしてたので。がドズルさんに入れます。はい。マジか。全力で終わらなかったタスク優先していきます。じゃあ僕はセキュリティから出ません。苦しいです。ナイスです。なぜ終わるのが分かっているのになぜセキュリティに行くっていう宣言を。ごめんなさい、ドズルさん、サポートできなかった。あ、いやいやいや、いろうか。ほら、一番最初、2人ローラーで終わりって言ったじゃないですか。確かに。俺の裸を舐めたぞ。メッサ4キルっすよ、今。メッサ4キル。そうなんです、僕はキルしてないのにペアコードをね。すごい。すごい。でも確かにメッサンのキルペース早かったんで、うん、うまかった。うまかったっすね、メッサンのおかげで。暴れてドズルさんとのラインを切ってひたすらドズルさん疑いいいかなと思ったけど、ダメでした。ラフ君が厄介だったな。オラフさん鋭かった、すごい。鋭い。すごい。惜しい。いや、惜しかったな。最後な。もうちょっと発見遅れてたらな。いやー、でも結構きつかったっすね。ちょっときつかったっすね。もうタスクが終わりそうだったんで、悔しいキルだったんすよね。はい。いいっすね、あれは。いやもうあれ、僕タスク終わってるんで、あの後、右にナビゲーション行ったっていうのも変だし、はい、かなり苦しいキルでした。確かに。よし。発見も良かったですね、ハイブリさんのね。確かに。いやー、ナイスです。ナイスです。クレイさんやったらどっちだったの？あ、全部僕です。はい。なるほど。はい。最初の4キル僕です、全部。なるほど。いや、すごかった。そうなんですよ。すごいね。電気も直してねえし、俺。悪っ。悪いな。俺が直した。僕が直した瞬間、キル取られた。ひどかった。しかも、メスさん、ご丁寧に全部オフにした状態で待ってましたよね。性格悪いなと思って。一番時間かかる。全部オフにして、うん、殺して、うん、ちょうどレポートタイミング。いや、うまかった、うまかった。ドズルさんじゃないよな。まだ良かったんだけどな、あのたまたまドズルさん真ん中押しちゃったからあれだけど、確かにそうですね、ちょっと不運がありましたね、強い、うん、いやでもやっぱ
僕とメスさんのペア行動を止めた先端さんだったりがやっぱうまかったですね。はい。確かに。めっちゃドズルさんからペア組みたそうな感じと、メスさんは容疑者を広げたそうな感じだったから。はいはいはい。めちゃくちゃラインが。すごいな。でも結局最後ね、オラフ君に全部決めてもらったんで、オラフ君が MVP ですね。強いわ。